なんか もう悲しいことあるとご飯食べれなくなるんだよね。なんか喉通らなくなるんだよね。だからもう食べてない。もう原尾さんありがとう、トマトブさんありがとう。ゆうさんありがとう、つねさんありがとう、ひかちゃんありがとう、きちさんありがとう、まぴのぴさんありがとう、なんこさんありがとう。ダースさんありがとう。え、笑顔ですよ。玉ねぎ切りすぎた。そう、玉ねぎ切りすぎた。くるくるさんが嬉しいって言ってたわ。アプリさんあたり、なんこさんありがとう。高木さんありがとう。くま佐藤さんありがとう。なんかさんありがとう。しーちさんありがとう。まだ死んでないぞ。マセイさんありがとう。タンタンありがとう。クルクルさん、いや本当嬉しい。食欲なくなった。そう、もうカレー食べたかったのに、カレー食べたかったけどなんか食べれない。なんか気持ち悪くて喉が喉に入ってかないんだよね。しおりありがとう。しんちさんありがとう。年々いいな。もう失恋なわけないだろ。誰に失恋するの。目パンパン。料理配信楽しかった。悲しいと辛いかな。高輪さんありがとう。そう、香川行きますよ。1年前合格発表になりました。嬉しい、ありがとう、見てくれて。テイカーさんありがとう。メンタル弱いわけじゃないし、目パンパン。やば、涙袋がすごい。もう今お話し会したい。だって配信でやったら怒られちゃうもん。さあ、ツインテールしてる。亀戸籍楽しみ。カレーこぼした。そう、カレーこぼした。そんな気じゃなくないわ。もう本当にやだ、肉フェスマジで。もうもうなんか肉フェス出たくないぐらいやだ。本当に子でいるのも大変ですね。人生いろいろ。平津さんありがとう。田辺先生、A も嬉しい。でもなんかフェスの立ち位置はもともと悪かったかも。自分ニクフェスの立ち位置はもうほぼ全部なんか後ろから5番目以内に行ったけど、
なんかでももともとだったかも。フェスの立ち位置が悪いな。もともともうほぼ下から5番目にいたから悲しかった。でも、もう嫌だけど、もうレッスンはあるから、レッスン頑張ってたんだけど、もう今日のでもなんかやる気なくした。話し返したい。アルバムね、話し返したいよ。もう一生、もうファンの人大好き。もう一生、もうファンの人しかも頼っていきない。頼っていく。そう、当日に肉食べるな。無理だけしない、心配だ。途中から変わることもある。ないです、もう。曲変更はもうありますよ、いっぱい。いろんなことね。頑張れ、頑張ろう。人生頑張ろう。やった、ありがとうございます。頑張ろう。じゃあ会うまで元気でいてね、みんな。いやもうね、なんかね、なんかもう自分がずっと やりたかった。やりたかった曲あったんだけど、その曲もずっとやりたいって言ってて、やっとできたんですよ。でもその曲、一番前はもう センターとかだったんですけど、違って、もう ずっとやりたいって言ってたの。うん、だからもう嫌です。そんな機会をって思うかもしれないけど、なんかその前のこととかがあるから、もう自立もですね。ハローズありがとう。大丈夫、可能性の方はどこ見てもかな。でもなんかなんだっけ、みちさんの卒婚の時に無謀で思ったんですよ。あのやっぱり前の方が見てもらえるし、なんか頑張ったから前にされたんだねとか見ると、もうブロックしたくなる、その人。別にうちに対しては言ってないけど、そういうの見たくないんだよね。まだ曲募集してる。なんか曲、今日何の曲やりたいみたいな募集してましたよ、今日。でも普通にも日程的にももうやばいよね、肉フェス。
やりたかった曲っていうか、もうお披露目の時からなんかもう意味わかんないってことです。つまりは意味わかんないってことです。もう意味わかんないから、もう悲しい、なんかもう悔しいですね。なんかやっぱそうやって見つけてもらう機会が前にいたら前にいるほどあるのに、それがもう今回ないからに悔しい。だからなんかリクエスト出る気は、もう出る気ないです。嫌だ。でもこういうお前にさせてんのは、なんか何も知らないのにそうやって立ち位置とか、うちのそうやって決めるのがムカつきますね。ありがとう。それだけの向上心がある。なんか自分はやってるのにとかさ、思うのよくないって言われたからさ、なんかどんだけさ他の人がさ不真面目にさ生きててもさ、でも自分はさ頑張ろうって思うのにさ、なんかそれなのにさ立ち位置決める人はさ、そうやって表だけしかまあ見えないからしょうがないんだけどさ、なんかおかしいって思う。なんか他の人はやってない、ん？自分はできてるのに他の人はやってないみたいな思うのはやめなさいって言われたから、思ってなかったけど最近は。でも普通に考えてそうじゃん。なんで自分はちゃんとできてるのに後ろで他の人はできてないのにってさ、思うくない？まあ自立もですね、難しい。もう難しいし、なんか自分がってる意味が分かんないです。ありがとう丸さん、ハート。さっきさんに可愛い子いないかな。ぜひどうぞ。やばい、目パンパンだから、ぜひどうぞとか言えない。ファンデレール上がってもらって、嬉しい、ありがとうございます。いやもう仲間にしよう。もうやば、こんな目パンパンだったの初めてだ。もう人生トントン説聞くか。人生トントンじゃねえよ。はあ。もうでもさ、こういう立ち位置のたやつとかってさ、そのさ学校の友達とかさ仲いい子に相談できないじゃん、普通に。なんかいろんな情報を言わないから、
だから相談できないから悲しいんだよね。嬉しい、田辺さんありがとうございます。リクベスがそう切り替えていこうよってもう言えないです。もうそんな、いつも自分も切り替えていこうってどんだけもう肉フェスはほぼ立ち位置が後ろなんですけど、もうだからもう来なくていいですよ。もうだってどんなにさ自分が立ち位置後ろでさ、でもなんか嫌になることとかあったけどさ、レッスンとかもうほぼ後ろだから全部もう嫌になることあったけどさ、でもそれでもさしっかり家でさ振り覚えてさ自分はしてさしてんのになんかこれちゃうもん、嫌ですね。そうマジで意外と真面目に生きてる人、こうやって真面目に生きてる人がこうやって悲しい思いをするんですよ。のうのうと楽しそうに生きてる人はしっかり真面目じゃないんじゃないですか。そう理不尽、もう理不尽すぎて、もう理不尽、もう理不尽ってやだよ。最初から求めすぎた、あ確かに確かに、まあいいか、まあいいや、もうどうでもいいな、もうどうでもよくなった。そういう時は人生トントン説を聞けばいいんですよ。チリツモが負けそう、もうメンタルがね、もうチリツモ、もうチリツモです。なんかいきなりなんか悲しくなったりするよねって、金よくいきなり泣いたりするよねって言われるけど、いきなりとかじゃなくてチリツモなんですよ本当に。もう悲しいけど頑張って隠してるんですよ悲しいのなんて。立ち位置決めとるのはもう言ったって、見返してやる、とりあえず頑張ろう。マックスありがとう、トムトム、トムトムさんありがとう。いやなんで、なんでできてない子を後ろからサポートしなきゃいけないのか分かんない。普通になんでできない子の後ろにいなきゃいけないのか分かんない。後ろから主役っちまうのがかっこいいやん。始まったばっかりだけど、始まったばっかだけどもう順位は決まって決められるんですよ。そういうのでもう始まったばっかだけどそんなこと言ってられないんですよこっちは。始まったばっかとかもう本当に毎日焦ってますよ。なんか焦りすぎとか言われるけどなんか違うんだよね。普通に焦るの当たり前でしょって思う自分は。ええや、肉別の頃に多分昇格できるかも分かんないけど、坂田清水さんありがとう。うん、マジ理不尽、普通に中指叩きたくなるぐらい理不尽、意味わからん。真面目にやってるのが損をする、おかしい。そうなんですよ。でもね、真面目に見せとかないといけないんですよ。もうそうやってそういうの上手い人が
生き残るのでいいと思います。本当ちいつもわらありがとう。コーレスでも自分の魅力をさらに高めしないと頑張っても経験かも。そんなんもうずっとやってるよ。クリコンもそうだったよ。自分はそれで頑張ってたけど、なんかミキさん卒コンもさ、前でいたからこそ見つけてもらえたとかさ、そういう子を見るとさ、なんかはって思う。もう意味わかんない。さあさあありがとう。払われても立ち上がるのがゾンビやばい、なんかもう立ち上がろう、もう立ち上がる気になってきたわ。もう端からは、そばからは調子よくできてるみたいに見えるのかな。上で教える人が分かってない。48は最初の1年が勝負みたいなとこある。え、そう思う。うちはもういろんなアイドル見てて、でもみんなアイドルってでもやっぱ女の子のアイドルは男性のアイドルは別として、女性のアイドルはだいたいなんかもう最初のね、なんか短いじゃん寿命が。男性アイドルじゃなくて女は別としてね、女性アイドルって寿命が短いから一日一秒を無駄にしちゃいけないよね。せっかく面白い子やなって思ったら泣き声かよ。泣いて何が悪いんだよ。泣かれたらずっとこの映像、そんなに言ったらステートを出るぞ。もうひどいね。いやいや、そういうことじゃなくて、そういうことじゃなくて、でもフェスとかってそういうのとかで決められるわけじゃないですか。普通にフェスとか3期生とか、かなちゃんしっかり見せたからこっちだけもしない。あ、大丈夫しない。やだよ、なんで。昇格できたら同級トップですよ。1位通過したいよ。1位通過、もう社会に言えないか。そうだよ、本当にもう理不尽。早もで1年経ったらその緊張感は私だよね。そう、ファイナミさんピカピカありがとう。チャーゼショーさんありがとう。当日やばよいしょ。そう、適当でいいよ、大抵のこと内決するだろう。ホームボタンだったけど今は誰も。もう人生トントン説を聞こうと思います。配信終わったらこれを爆音で流そう。でもうちは許してないから、あの立ち位置を決めた人たち一生恨むし、一生呪うから。ツインテール似合ってる。やった、推しかそうと思って、やった、待ってるね。焦る理由教えてくれんか。いや焦るに決まってるでしょ。だって自分女性なんてみんなには分かんないかもしれないけど、本当に短いですよアイドルの寿命は。はじちゃった、ありがとう。今日誕生日、ひなつの誕生日おめでとう。やばい、もう目がパンパンで、どうしよう、見せたくないから隠れよう。ちょっと笑うとさ、涙袋がさパンパンだからやばいんだよね。はじちゃった、ありがとう。のぶさんありがとう。さピクピク、なぜその子前にいるか分析してみればいいんだよって思うじゃん。私はそれをやってもうやってきましたよ。そんなん頑張ってポジティブに考えるとかそんなんやってきたし、でもでも本当にもういろんなこと考えるけど意味がわからないんです。やっぱり一周回ってもう当たりが立てちゃう。最初の1年で頑張れない子は2年目以降無理やと思ってる。俺の中で3期は2つの組に分かれた。わ、そうだよね。どれが違うかもね。気分が踏み台だからね。ありがとう。そうなの。
おざとさんありがとう。不満ならやめるしかね。確かに忘れやそうだよね。確かにそうやって不満がたまるならやめた方が早いんですけどね。こんな競争する社会で生きていかないのが一番いいんですけど、まあ自分が選んだんでしっかりやりますけど、知らんけどいつやめるか。このフォーメーションはこうします的な理由とかの説明とかないよ。ないし、ないし、聞いてもなんか、自分なんで後ろなんですかって聞いても毎回同じことしか言わないし、自分、なんか、は、そんな後ろにされる理由あるみたいな。結局聞いても、聞いても、なんか後ろに下げられる理由があんまりわかんない、みたいな感じのことが多いから、はって思うんだよね。BGM ほんま笑ってはもうぴったりの曲教えてあげよう。もう普通に腹立つ。なんか悔しい、悔しいっていうかなんか腹立つし悔しいし悲しいし、もう嬉しい、ひかちゃんありがとう。もうかなのことを好きって言ってくれる人が、もうかなは一生大好き。もうそのもうね、本当にもうファンの人だけがもう一生大好きだよ。いい経験だったと思えるように頑張っていきましょう。明日から見張れる。女性アイドルは絶対に焦った方がいい。それはいつも思う、マジで。焦っちゃダメだよとか言われるけど、焦るよね。理不尽なやつには DM とかで土下座。やばい。ヨピヨピさんありがとうね、モスト。なんでダメなの？別にみんな真面目じゃないなんて言ってないじゃんよ。いや、自分も19歳だよ、もう。坂田清水さんありがとう。マップヌピさんありがとう。気にするなと言っても無理に決まってるでしょ。そりゃ、順位とかで、順位つけられたりする時点で、気にしないとか無理でしょ。しかも、気にしなかったら、自分きっと、もうすべて最下位だと思うよ。定年はないけど、45歳でアイドルしてる人なんてあんまりないでしょ。山津ありがとう。ひーたん元気だよ。不満を言っても仕方ない。確かに。ハローサピカピカありがとう。もう確かに不満そこで言ってもね、なんもなんないんだよね。しかも怒られるし、ショールームでうまいと。でも自分もうショールームでファンとの方と話すことしかもう頑張りがない。だからもうショールームするしかないんですよ、自分のストレス発散の方法。もうまあ良くないんだろうけど、また怒られちゃうだろうな。でも別にいいもん。今日はもう夜更かししよう、悲しいから。もう友達と電話しよう、友達に電話かけよう。もう腹立つから。まあ別にいいや。もう例えば身長とか、それな、身長ってもう直すよ、偉い人の意向に逆れない。そう、商品の陳列、それな、うちらマジ商品だよね。もうグッズのメッセージか。てかどういうこと？本当だよ。ただでさえ小さいんだから、後ろにされたら見えないんだよ、何もかなう。
無謀なんて座ってる人と同じだったでしょ、ほぼ。たあれもうマジでもうあれ買ってこようかな、なんか人を呪うやつ買ってこようかな、なんか木に刺す人形買ってこようかな。自分カレーも食べれない、なんかもうこういうのあると自分ご飯食べれなくなるんだよね。まあダイエットだから別にいいんだけどさ、合わない人のこと考える時間の無駄。確かに桜パンダさんありがとう。順位だったら今かな、1位なんだから自信持たないと。でもさ、でもさ、それでさ、ポジションは一番後ろだったら何も見えないじゃん、もういないし。そう、桜パンダさん、ゆできんがさんありがとう。3期生何番目、もう最後最後レベル。将来になりたい努力で今シングル選抜メンバーだからもう、だからもうね、もう話し返したい。だからショールームでさ、言うとこうやって文句言ってくる人がいるから嫌だ。もう話し返したい早く。人気メンバーで表だけじゃない、うるさい、知らないわ。別に今誰も人気メンバーじゃないから、自分のこと誰も人気メンバーなんて言ってないけど、言ってないから別に大丈夫です。大手町の事務所と随意してもいい。メールいっぱいくれたのに引いたはなし。そう、かなはメールたくさん送ってんのに、なんの、なんもさ、日頃のさ、行いなんて評価されてないじゃん。水曜から4日。これぞかな大変。やめてよ、そんなことないわ。現役アイドルしてるの。でも自分は40歳までしないですよ、そんな。はあ、もうあれ本当なの？そう、もう日頃の頑張りなんて何も見られてないです。自分がどんだけプランクを真面目にしようが、プランクをできてない子とかも関係ない。そんなの最初からもう関係あるとか言われたのに関係ない、もうじゃあやんなくていいやん。滝馬で踊る？あ、そうなの。もうやだ、ポジションあれだけ。確かに確かに。グッズには応援メッセージ、え、どういうこと、叶えだってこと。はあ、もうこれで今日が2年目とかありえない。もう最悪な2年目の始まり。絶対2年目終わるときはもう最高な人生にしよう。はあ、この配信でトントンに。確かに、だからだから今まではトントンじゃなかったんだよ。なのにトントン、勝手にうちをめちゃ下にしてきた。やった、1億人バズりでかなこと好きになっても頑張ろう。1億人バズりやって生きてこう。3期生初老のフォロワーの指悪いとか言うな。うちらだって頑張って生きてるんだよ。勢いがありすぎ違うか。かなが、嬉しい。かなの分まで、もうかなの分のカレー食べても食べれない。ショルマン、ショルマンさんに評価された。そうそう、はあ、説明があるかないよ。もうもう知らん、何も知らん、もう何も知らん。もうただただもうひたすらムカつくから、もう今日はコンビニ行く。今からたくさん食べ物買ってくる。涙袋大きくなった。それな、ヒアルロン酸入れてきました。そのレベルよね、入れすぎてもやばい、炎上レベルよね。悔しいなら早上がってこいよ。早上がれるもんなら早上がりたいわ。もう頑張ろう、明日から。